ただいまお昼の12時頃です。こちら900-200のねワイド水槽なんですけど、やっぱりサラサゴンベとねベニゴンベの状態が、まあ、やっぱりここからもう1日中3日間連続動かないので、やっぱり5つ目のね立ち上げ水槽の、600-200の水槽にベニゴンベとサラサゴンベを引っ越しさせたいと思います。そしてこちら900-300のワイド水槽にいてる長藩が、先ほどご飯入れて、まあ、しっかり食べてたんですけど、やっぱりこの水槽には少し馴染めない感じがしています。なのでここの900-200の水槽に同温治療してるので、どちらも引っ越し、長藩を900-200に引っ越しさせたいと思います。あとヘラルドヤッコのね処遇なんですけど、そのまんまここの水槽ではちょっと解き放つことができないので、とりあえず隔離は続けていきます。ここからは将来的なお話になるんですけど、ここの水槽はねスタート水槽、新しい子が入ってきたこの水槽にするつもりだったんですけど、キヘリ巾着台や長藩の白癬病発症などからあまり意味を持たなくなってきたので、ここの水槽は非常におとなしい性格のお魚、キヘリ巾着台とか長藩とかをここに呼んできたいと思っています。そしてミヤコテングは、上の900-300の水槽に入れると思うので、あと6,100個の移動先なんですけど、キヘリ巾着台と、まあ、ベニゴンベ、サラサゴンベがいなくなったら、ここの水槽で単独飼育していきたいなと思っています。僕が結構6,100個かなり気に入ってるので、ここでは、そうやね、900-450の南洋針がもし、手をつけれなくなったらここの水槽に移動も考えてて、あとはヤッコとかハギとかを入れずに、ベラ系とか金魚花台系を入れて飼育していきたいなと考えています。それでは引っ越しやっていきます。まずは、長藩長長後から移動していきます。こちらは長藩の移動だけで終了ですね。で次にベニゴンベを5つ目の立ち上げ水槽に引っ越しさせていきます。まあこのベニゴンベとねサラサゴンベが同様に非常に警戒敏感なのであれば、立ち上げ水槽に入れば落ち着いてご飯が食べれるようにはなると考えています。まあちょうど立ち上げとしてもね、まあちょうど良かったな、良かったのかなと思うので、まあ結果的にはこんな形になりましたけど、とりあえずベニゴンベとサラサゴンベで5つ目の水槽を少し様子慣らしていきたいなと思っています。こんな感じで大丈夫かな。まあ、とりあえずねここの水槽で白癬治療をあと1日2日と続けていきます。今日は 0.3 の点かで様子見ていきます。こちらはまあ餌流してみてどうなのかなっていう反応を少し記録していきたいと思っています。